どうもレディオキューブ FM へアナウンサーの城田和也です。今日はですね、いつ DM をツイッターにいただきましてですね、それが8月22日に青山ホールで私も出演している舞台をします、ライド5周年記念の舞台で、本来だったら昨年行われるはずがコロナで延期となり今年行われることが決まりましたと、まあそういったことでね、いろいろ内容が書かれているんですけれども、取材してきました。ライド一体どんな人たちなんでしょうか、そしてこの舞台とはどんな内容なんでしょうか。すごいかっこいい、はい、ありがとうございます。そうですね、普段は本物の忍者の技をショーとして見せているんですけれども、もともと師匠のところから受け継いだものなんですが、師匠が本物志向なのか、私たちはもう少しエンターテインメント性の高いお芝居とか楽しいことをメインで、それを忍者ショーで通じてやっているチームがライド。楽しいこと、楽しいこと。具体的にはどういう活動をされてるんですか。ショッピングモールとか、今ですと温泉施設などの舞台の上で、舞台であの忍者ショーを披露しています。私はその忍者の本物の技を継いでおりますし、あとメンバーはプロの忍者で生活をしているメンバーや、プロのアナウンサー、本当にプロ志向のメンバーが多い中で結成させていただきました。じゃあヨカさんも忍者なんですか。忍者でございます。現代に生きる忍者とそうですね、あの本当に忍者の子孫に当たります。あ、そうなんです。はい、桃地三太夫っていう伊賀の上人、三人上人いるんですが、そのうちの一人の砦を守っていた忍者の子孫になります。なんかご縁がありまして、あの伊賀流忍者屋敷、あの博物館で、はい、ちょっと働くことがありまして、そこから調べていくと忍者の末裔っていうことが発覚した感じです。え、後から分かったんですか。そうなんです。あら、はい、それは運命ですね。そうですね。きっとなんかこうご先祖様がこう忍者をいろんな方向に広めてほしいっていうふうに言われてるんじゃないかと思って、はいはい、で学んできたものは本物の忍術なんですけれども、ただ本物すぎてもちょっと硬くなりすぎているので、こういったお芝居とか、うん、あのエンターテインメント強めの、うん、小さい子どもさんから大人の方まで楽しんでいただけるような形で、はい、今回この舞台を作らせていただけたのじゃないかなと思ってます。はい、じゃあそれ具体的にちょっと聞いてみましょう。このお芝居はどんな公演なんですか。はい、この公演はですね、あの私たち結成5周年記念の記念公演なんですけれども、この伊賀に吹く風というタイトルでさせていただきます。実は3年前に一度公演しているものを、コンパクトにまとめて、しかも濃度を濃くしてお届けしますです。はい、お届けしますです。お届けしますです。はい、鶴、はい、でござる。でござる見どころはどんなところですか。そうですね、実はいろいろな伏線が張ってありまして、ちょっと一度見て、あ、なるほどって納得するんですね。うん、二度目見てすごく新たな発見があるので、はい、二回公演になっております。やっぱりね、こうライブならではの熱量とか
楽しさっていうのがあると思うので、うん、はい、普段のこうストレスを発散して帰っていただければなと思います。忍者の里伊賀で忍者のショーが見られるチャンスということで、はい、そうですね、ね、はい、ぜひ皆さんもお越しください。まあ、今コロナの状況ですけど、このコロナがなければ国外、はい、海外でも活躍されているということで、ハワイ、香港、インドネシア、台湾、うん、んです数えきれないほど。そうですね、5周年なんですが4カ国で、うん、はい、そのうちインドネシアに2回行っているので、年に1回のペースで海外公演をさせていただいておりました。はあ、やっぱり海外の方もその忍者っていうと食いつきがいいですか？そうですね、なんかもう忍者は世界共通語みたいになっておりまして、はい、忍者って言ったらもう通じるですよ。で、やはりすごくテンション上がって、うんうんうん、忍者って思いますね。伊賀から全世界に忍者の魅力を発信しているライド、はい、この8月22日にイベント開催ということですね。はい、もうたくさんの方にもう元気になって帰っていただきたいと思っております。もう本当に命を削ってパワフルに上演いたしますので、ぜひ見に来てください。よろしくお願いします。はい、私が、立石をやらせていただいておりまして、今回はですね、スペシャルゲスト紅桜剣舞会さんという日本でも屈指のレベルを誇る、立団体さんとのコラボでの作品となりますので、アクションパフォーマンス盾もですね、かなりのボリュームと見応えがありますので、ぜひぜひそういったところも楽しんでいただければなと思っております。ぜひお待ちしております。よよいと申します。前回3年前に、伊賀に吹く風の時も出演させていただいたんですが、その時よりも、会場はちょっとちっちゃくだったんですけども、スケールはアップしておりますので、ぜひ見に来てください。お待ちしております。今回私は初舞台でして緊張もしておりますけれども、村人として出させていただくことになりました。で、舞台のその中で私をどういう役かちょっと見ていただくのを楽しんでいただけるかなと思いますので、ぜひぜひ見に来ていただきたいと思います。よろしくお願いします。